の影響で練習だったりについてきている日々のものか始めてました、はい。大学卒業後だったんですけど、自分の地元が山口県というところもあり、地元で近いところでプレーしたいっていうところが一番大きな理由です。サッカーにかける期間っていうのだったりっていうのがすごく長い数取れてるっていうのは、やっぱりサッカー選手としては一番大きな点かなと思います。1回九州リーグ自体は起きてますけど、そこからやっぱり今入ってる全国リーグっていうのにもう一度戻れたことっていうのが一番このアンケートで印象に残ってる。